の午後9時です。はい、今ちょうどゆうたかさんちょっとトイレに行かれてますけど、おしょんに行ってます、はい、ちょっとこの後の企画が、これが一応偽企画と、これからあのゆうたかさんに喧嘩ドッキリを仕掛けたいと思います。逆ギレされるちょっと怖いけどな。まあね、まあでも、まあ、大人だからね。もう帰ってきちゃうんで、はい、行きたいと思います。お願いします。なぜこういう配慮をしたの？俺のことばっかししかさ、喋、はい、ってないのさ、高木豊チャンネルですからね。まあまあまあ、そうはそう言ってもさ、お前らもレギュラーになってるわけだからさ、ちょっとお前たちのその生い立ちを聞きたいなって、甲子園出たりとか、はい、でも夢を追っかけたりとかしたわけじゃない。そうですね。じゃあどっちから言うと、じゃあ、メディカルなあ、あの生まれ、誕生日を聞いとこうか。8月3日です。お、近いんですか？長かったさ。生い立ちなんでね、じゃあいいじゃないですか、自分の生い立ちは別に。別にってもう、喋ったから、そんな。なんなら。で、まだ喋るっけ。なんでじゃないんだよ。聞いてほしいんだよ。じゃあいいっす、いいっす、もう本当いいっす。生まれは奄美大島。奄美大島。ね、いいとこです。はい、ね、魚が美味しく、はい、自然豊かな。いいっすよ、自分の話を。もういいです。いや、もういいよ、さすがに。大丈夫。僕は9月25日生まれですね。ウィル・スミスと申します。違うんですか？違うんだ。奄美大島のどの辺で生まれたの？上の方なんですよ。上の方、鹿児島より。鹿児島よりの方で、はい、で自分の家で大丈夫ですか？いや、いいよもう大学。いや、マジ中身一個もなかったから。いや、いいよもう大学。いや、つまんないですよ、マジ。いや、つまんないかどうか聞いてみましょう。話したことありますけど、マジでつまんないですよ。いやいや、お前の面白くもなんともない。全然つまんなかったから、マジ。いや、マジ内容ない。いや、まずあの、あんなに喋ったのに中身一個もないからな。中身ないじゃなくて、いや、経歴ないから。いや、違う、経歴はあるから。ただ、俺、奄美大島だけで興味がある。そうだよ。まず、甲子園。奄美大島だけっすか？だけで、興味がある。じゃ別に、こっちじゃなくていいじゃん。いや、別に甲子園だけだから言っとくけど。いいよ、甲子園だけだから。喧嘩したってしょ。俺だって別にあれだから。お前甲子園なかったら何もないからな、さっきの。いやいや、お前は何もないじゃん、野球は。いや野球はある。いや、サトウキビ。野球やる。サトウキビだってこいつのもんじゃないの。いやいや、おかしいから。お前も作ってたの、サトウキビ。いや、作ってないっすよ。作れよ。作ってないっすよ。甲子園すがってっから、マジで。じゃあ本当に、やばい。それがないと、もう何も喋れないっすよ、甲子園ないと。今言うけど、ここしか面白くないから、マジで。いやそれはおかしいだから。面白くないはないわ。喋ってねえんだから。喋ってないけど面白くないから喋んなくていいんだよ。喋ってても面白くないってやばいからね、マジで。じゃあ俺より絶対つまんないから。いや考えてこいよ、その内容を。ちょっと待って、何グラムで生まれたの？2000ぐらいですか？いや、もう2000。それ2000もつまんないじゃないですか。絶対2000じゃないよ。3000ぐらいある。3000ぐらいあるじゃないですか。お前らちょっと2人で勝手にやってる。本当にお前らに付き合ってるおかしいから。暇ないから。いや、やってくる。いやいいよ、マジで。やばいから、マジで。さっきのもおかしかったから、大喜利の時も。普通ガンガン出せよ。あの立ち位置的に役割あんじゃん。いや、ないじゃん、別に。2人ともボケだし。それは関係ない。マジでネタもかかんないし。いや、マジ何なの、マジで。いや、いいよ、おかしいだろ。いや、マジでやってんの、お前ら。やめろ、もう。うわ、やめろ。これが一番面白かったよ。考え出した方がいいかも。見えなかった。おい、ちょっとトークお前、それダメだよ。それダメ。お前帰っちゃダメ。いやちょっと待って、お前帰るはない。お前の気分でやってるわけじゃない。チームでやってる。お前が帰るってことだ。 OK。 ちょっと我慢してんだろ。まあ両方もう言い分はあるだろうけどさ、もうちょっと大人になれるね。いや、普段から腹割って話してるね。もうちょっとこうとかさ、いろいろあるから。豊さんも豊さんですよ。はい、高さんだ、これ。お前らなんかうまかったね。初めてだよ、認めたの。もううまい。マジか、お前。はい、本当です。ありがとうございました。
あの喧嘩したことない、はい、喧嘩とかしないですよ僕ら。それはそうだ、はい、まさかお前帰るとは思わないな。んでこいつ帰るんだよ。でも止め方良かった。いや大人でしたね、ちょっと怖かったですね。いや本当怖かったですね。どう出るかなって。やられた。